みなさんこんにちは、あいりです。今日ですね、使い切りコスメを紹介したいと思います。前回の使い切りコスメを紹介した動画が9ヶ月前だったんですよ。なので9ヶ月で使ったコスメ、スキンケアが多いんですけど、今日紹介していきたいと思います。よかったらご覧ください。それではスタート。多分前回紹介したものと同じものがあると思います。はい、ということでまず1つ目、どうしようかな、同じジャンルだから2個出しちゃおうかな。こちらダイソーのユアグラムのスリムスケッチアイブロウペンシル BR4 番とアナスタシアビバリーヒルズのチョコレートという、どちらもアイブ、ごめんなさい手元が震えてんのかな、私なんだろう、手元が滑っちゃって、どちらもアイブロウペンシルです。このね、ダイソーのユアグラムの BR4 番っていうカラーが私すっごく気に入って、多分これを購入した時もめちゃくちゃ絶賛してたと思うんですよ。ちょっと赤みのあるブラウンでいい色ですよって言ってたんですよね。で、先も細くてすごく描きやすかったし、100円なのにスクリューブラシがついていて、何このお得感、100円でこれだけのものってすごいなと思って気に入って使ってたんですけど、その後リピートしようと思ってダイソーに行っても売ってないんですよ。人気なのか、まさか製造中止になってはないと思うんですけど、なかなかね、これはリピートしたくてもリピートできなかったアイブロウペンシル、も私にとってはもう幻、そう、幻のアイブロウペンシルですね、これ。もしあるんだったらまた買いたいなと思ってます。で、次に、アナスタシアビバリーヒルズのチョコレートですね。これはハワイで購入したものだったんですけど、これも良かった。先もすごく細かったし、スクリューブラシがついてたし、チョコレートっていうカラーが程よい赤みのある、明るすぎず暗すぎないカラーだったので使いやすくて気に入ってたんですけど、これはね、なかなかいいお値段がするので、ダイソーが見つかるなら多分ダイソーリピートしたいなっていう感じかな。ハワイじゃなくてネットでも買えると思うんですけど、ネットでこれを1本だけ頼むかどうかって悩むぐらいの感じかしら。そうかしら。次はこちら、アイライナーいっぺんに出しちゃいます。ディアップのシルキーリキッドアイライナーブラウンブラックのアイライナー2本と、これがオードリーコレクションスターアイライナーブラウンです。ディアップの方はね、もうゴリゴリのゴリ押ししてたから皆さんご存知かと思うんですけど、やっぱりこれもね、すごく描きやすくて、先端も細く描けるし、にじみにくいし、色味も黒寄りの茶色で使いやすかったので、ずっとリピートしていて、これもね、新しく持ってます。お守りみたいに持ってる私、もうなくなったら買い足して、必ず1本はお家に置いておきたいなって思うアイライナーなんですよね。最近加わったこのオードリーコレクションスターアイライナーがベストコスメに選んだりとか、最近のお気に入りとかでも紹介しているので、ご存知の方もいらっしゃると思うんですけど、これもすごく描きやすい。何が気に入ったかと言いますと、この D アップのシルキーリキッドアイライナーのブラウンブラックよりもちょっとブラウン寄りなんですよ。本当にちょっと、そうだからちょうどいいんです。なんか目元を柔らかくしたい、でもちゃんとしっかり締めたい、ちょうどいいんですこれ。なのでこれはリピートで購入しました。公式サイトで書いてますね私。そう、まだ他にも使ってるんですけど、とりあえず3本は使い切りました。次はこちら、マスカラです。クリニークのラッシュパワーマスカラとオペラのマイラッシュアドバンストです。どんだけ押すのっていうぐらい私すっごい押しちゃってるから、それを使い切るのは当然ですよねっていう感じかもしれないんですけど、そう、どっちもね、本当にお気に入りのマスカラです。クリニークのマスカラはもうね、3本使っちゃってるもんね、今も使ってます。何が私がこれすごくね、押したいかと言いますと、ブラシが細い、もう塗りやすいんです。とにかく特に下って塗りづらいと思うんですけど、下も塗りやすいし、上も塗りやすいし、やっぱり落ちづらいっていう面ですかね。あと繊細なまつげが作れる、ゴテゴテっていう感じじゃなくて、本当に自然なナチュラルなまつげを作ってくれるので、これもねすごくお気に入りで今も使ってます。でこれもね、クリニークほどじゃないんですけど、細いから塗りやすくて、さらに落ちづらくて自然なまつげを作ってくれるので気に入って使ってますね。ちなみにこれもリピートしてます。そう、これとこれは1本ずつ常備してますね。これの前は第3のマスカラだったかな、ヒロインメイクのマスカラを使っていたんですけど、これになってからはこればっかり使っちゃってるんですよね。
またね、なんかこれって思うマスカラに出会えたらいいなって思うんですけど、今私の中ではすごくお気に入りです。次はこちら、ロート製薬のメルティクリームリップです。3本使い切りました。これまだあります、我が家には。なんかいろんなリップを使ってます今。オーガニックのだったりとか、ジョンマスターのだったりとか、あとこれもあるし、なんならこれのタピオカミルクティー味と抹茶もあります。そう、なんか本当にしょっちゅう私使うのですぐなくなっていくんですけど、これはね、なんか塗りやすくて、すごくずっと潤いが残ってるっていうよりかは、もう私とこれとの潤いの相性っていうのかな。そう、なんか塗り心地、ネタつきとか香りもそうなんですけど、やっぱりなんか私いろいろ使って思ったんですけど、香りがない方が好きですね、薬用リップは。でタピオカと抹茶は編集の合間に息抜きで使ったりしてます。これからもいろんなものを使ってみたいなと思うんですけど、これはねまたリピートしちゃいそうな気がする。ただ夏に使うと溶けやすいっていう欠点もあるので、夏はまたちょっと違うのを使った方がいいのかなと思ってます。次はこちら、クレンジングです。まずはこちら、カバーマークのトリートメントクレンジングミルクと、こちらがパラドゥのスキンケアクレンジングです。これはですね、ご存知の方もたくさんいらっしゃると思うんですけど、成分がほぼ一緒なんです。私以前これとこれの比較動画を出してるんですけど、貼っておきます。それでもねお伝えしてるんですけど、ほぼ入っている成分が同じで、もはやこれ同じなんじゃないかっていうね話もいただいて、こちらは視聴者様からいただいてありがとうございます。こちら全部使い切りました。でいつも私が愛用していて、もう何本もリピートしてるのが、こちらのカバーマークのトリートメントクレンジングミルクなんですが、確かに使い心地はこっちも同じような感じでした。香りが若干違ったかな。そう、若干違うけど、ほとんどテクスチャーとか落ち具合とかも同じだったんですよ。なんだろうな、私ごひいきにさせていただいてるからかな。なんとなく使い心地がやっぱりカバーマークの方がいい気がするんですよ。ほとんど同じなのに、なんでそう感じるのかわからないんですけど、長年連れ添った相性みたいなものがあるんですかね。すいません、もう何回も何回も同じこと言っちゃってて、ご存知の方もいらっしゃると思うんですけど、これがいいなって思う理由は、お風呂の中で使えるっていうのがポイント高いですね。まあでもちょっと濡れた手で使っちゃうと落ち具合が良くないなって思うから、手はなるべく濡らさない方がいいんですけど、お風呂の中でこう使うことができるので、でさらに目に入れちゃいけないんですけど、ちょっと入っちゃったとしても染みない。そう、それも使い心地がいいなって感じる一つです。多分これからもまだまだリピートしていくと思います、私。すいません、これもね、使い心地は良かったんですけど、なんだろう、もう慣れてるだけかな、先入観もあるかもしれないんですけど、そんな感じでクレンジング使いました。はい、次はこちら、すいません、なんか2個ずつ紹介しちゃってるんですけど、アトピア D です。フェニッシュフォームって書いてありますね。これは泡で出る洗顔料です。でこちらがカシー化粧品のミルキーシャボン F なんですけど、これは乳液タイプの洗顔です。どちらも朝使っていました。私朝はもう本当に簡単に使える洗顔が良くて、何かすごくちゃんとした洗顔をするっていうよりかは、夜寝ていた時の汚れとか油をさっと落とすぐらいの洗顔だと思ってるから、泡立てなくていい洗顔料を朝使うようにしているんですけど、このアトピア D は前にお仕事で紹介させていただいたんですけど、その時からすごく気に入っちゃって、2回もしかしたら3回リピートしてるかもしれない。その前にも本当にこれすごくお手軽で、泡で出てくるから簡単に洗顔ができるっていうのもメリットだし、さらにこれ敏感肌、乾燥肌にいいんですよ。だから特に花粉の時期とか、肌が荒れやすいこう揺らぎ肌の時に使うのにこれおすすめです。本当いろんなものがフリー、パラベンとかアルコールとかオイルも全部フリーで、肌に優しいので、肌の弱い方には特におすすめしたいですね。ちなみになんですけど、香料入ってないんですけど、オーガニック的な感じかな、ちょっとだけ独特な香りがあります。なんて言ったらいいんだろう。これは前にお気に入りで紹介したことがあるんですけど、紹介した後にもう一回リピートしていて、実はこの間に使いました。これ使ってこれ使ってこれ使いましたね。どうだったかなと思って、
思ってもう一回試したくて、でこれもやっぱり楽なんですよ。泡立てなくてよくって、だからちょっと不思議、乳液みたいにこうプッシュすると出てきて、その乳液をそのままこう顔にのせてで洗い流すっていう洗顔料で、これがねいいなって思ったのは、肌に優しい成分でさらに潤いも与えてくれたので、これはねまたリピートしてもいいなって思ってます。ちなみに今は富山のホテルで購入した泡で出る洗顔料を使ってるんですけど、それが終わったらまたこれ一回使ってみたいなって思うぐらい、ちょっとねなんか後を引いてるんです。私に未練がありますこちらに。ちなみにこれはちょっと香りがありましたね、ほのかなローズの香りだった気がする。次はこちら、これはモッチスキン吸着泡洗顔です。これもね前に動画で紹介したことがあるんですけど、これも泡で出る洗顔料なんですよ。泡で出る洗顔料なんですけど、泡で出る洗顔料の概念を崩されるぐらい泡のもちもち感がすごいんです。これ本当にモッチスキンっていう名前がふさわしいもっちもちの泡で出てくるんですよ。この先のスプレーがもう泡で出ますみたいな感じがプンプンしますよね。さっき紹介したアトピア D の泡洗顔とは本当に違うもっちもちの泡で、トルコアイス並みに伸びる泡なんですけど、この洗顔が使った後すっすごく肌がしっとりツルツルになるんです。何回か洗い流さなきゃいけないので、お風呂の中で使うのがおすすめです。次はこちら、カバーマークのモイスチュアチャージセラムリフィルです。これですね。これも私動画で紹介してから何回リピしただろう、3回か4回ぐらいリピートしてますね。これは導入美容液で、スキンケアの最初にこれを使うと、その後のスキンケアの浸透がよくなるんですよ。化粧のりが良くなって、はっきり崩れにくいって言っていいかわからないんですけど、私は崩れにくさを感じたりとか、やっぱりこう肌の調子がいいなって感じて、ずっとこれをね使っていました。何回かリピートはしてるんですけど、今ちょっとお休みしてます。めちゃくちゃ減りが早くて入ってる量がそんなたくさんないからなのか、私がバシャバシャ使ってるかなわからないんですけど、ちょっと減りが早くて何回か買いに行かなきゃいけないから、ちょっと今お休みしちゃってますね。でもまた使うと思います。これは気に入ってたのですごく。次はこちら、ポーラ BA のローションミルク、あとこれがセラムのレブアップです。これは前の使い切りコスメでも紹介してると思います。やっぱり好きなんです、ポーラの BA すっごく好きなんですけど、前にももしかしたら動画で同じこと言っちゃってたらすみません。効果だけははっきりわからないんです。どうなんだろう、どうなってるから確実に劣化はしてると思うんですよ私、時が経ってるから。でもこれを使ってるとやっぱり安心するっていうか、ひどい状態になることはないので、気に入ってずっと使っている化粧水とミルクと美容液ですね。ちなみにこれはリピートして今またこれを使っています。使っているんですけど、実はね最近他のものもちょくちょく使っていて、他のは捨てちゃって今これしか残ってないんですけど、これですね、コスメデコルテの永久ミリオリティリペアエマルジョンとローションです。これはね実は視聴者様からいただいたんです、ありがとうございます。そう、これいただいてからなんかもったいなくて全然使えてなくて、3ヶ月ぐらい前に使ったんですよ。そしたらこれ良くて、これ確か原品の半分ぐらいの大きさだったと思うんですけど、もう原品が欲しくなっちゃうぐらいいいなと思って、さらにこれ最近リニューアルされてるんですよ、永久ミリオリティは。それの新しくなったのを次買ってみようか悩んでます。ちなみに2年ぐらい前にミリオリティじゃない永久を使ってた時期があって、でそれを使ってた時期に肌が白くなったねって言われることが多くて、それを思い出して使ってみたいなってちょっと思ってるんですけど、ちょっとすいません、なんかこんな動画の中で悩んじゃっててごめんなさい結論出してから言えばいいんですけど、これはもしかしたらこの BA の今使ってるものがなくなったら一度買えるかもしれないです。やっぱり同じのをずっと使ってるとね、だんだんねこう良さとかもわからなくなってきちゃうから、時々ねこう変えた方がいいのかななんて思ってるんですけど、はい、今年はいろいろ挑戦できたらなと思います。次はこちら、カネボウのフレッシュデイクリームです。これボトルタイプですね。でもう一つフレッシュデイクリームライトというチューブ型があって、確か前回の使い切りコスメでチューブを使い切って紹介してる気がするんですよね。でその後これを使ってたんですけど、これもねすごく良かったんですけど、やっぱりボトルタイプだから置き場所に困っちゃって、最近はライト使ってます。前はチューブタイプを春夏用、ボトルタイプ
プを秋冬用で使い分けて使ってたんですけど、もう1年通してずっとチューブにすることにしました。そう、決まりました私の中で。ちなみにこのフレッシュデイクリームは朝のスキンケアの一番最後、日焼け止めの前に使ってます。なんか夏でもやっぱり保湿は大切だと思っていて、でも夜と同じこってりとしたクリームをのせちゃうとやっぱりよれやすくなってしまうので、朝ちょっとあっさりしたでもしっかり保湿できるようなクリームがないかなって探してた時に出会ったもので、乾燥した時期とかもこれを使うとすごく調子がいいですね。そうなのでずっとこれはリピートしてます。次はこちら、バビッテの角酸セルボンバークリームです。これもね、私の動画見てくださってる方は時々スキンケアで出てくるのでご存知の方もいらっしゃると思うんですけど、サロン専売品で購入しているクリームです。これは化粧水の後に肌にのせるとその後の美容液とかの栄養が浸透しやすいっていうものだったりとか、肌のターンオーバーのこう活性化にもつなげてくれるものなんですけど、使い心地が良くて気に入っています。今何回ぐらいリピートしてるだろう、3回ぐらいはしてると思います。次はこちらです、リアムールエキスパートローションです。これ炭酸化粧水なんですけど、これも何回も出てきてますね。そう、これもサロン専売品なのでちょっとね紹介するのちょっと悩んだんですけど、これはですねもう何回も何回もリピしてて、ちょっと私捨てちゃったんですけど、まだね3本ぐらいありましたね、使い切ったものが。本当に炭酸の濃度が高い炭酸化粧水なので、これを使うと肌が活性化されるのでお風呂上がりにいつも使っています。はい、ということで今日は使い切りコスメを紹介しました。なんか同じものが揃ってましたね、あのアイライナーとかマスカラとかリップとか。どうだろう、毎回同じようなものを紹介しちゃってるかもしれないんですけど、こんな感じで9ヶ月間使い切りました。やっぱり気に入ったものはね何回も何回もリピートしちゃうんですけど、またね洗顔クレンジングスキンケア系はいろいろね今年挑戦してみたいなと思ってます。ちょっとお値段が高くてもやっぱりこうスキンケアに私は力を注ぎたい。毎日梅干しになったとしてもおかずが、ただねあのいろいろ使ってももうこれすっごい良かったよって言えるものがね、やっぱりスキンケアって難しいなと思っていて、使い心地とかもう相性とかで私がおすすめする感じにはなっちゃうかもしれないんですけど、今年もねいろいろ試してみたいなと思っています。はい、ということで少しでも参考になったら嬉しいです。今日も最後までご覧いただきありがとうございました。それでは次の動画でお会いしましょう。またね。どうかしら、なんか淡々と説明しちゃったけど、ちゃんと説明できてるかちょっと不安です、すみません。あとまたあのコメントください、あのいろいろありましたら。はい、あとあのおすすめもあのぜひ教えていただけたら嬉しいです。